きらびやかなカラーリング。輝くばかり見事で美しいのでございます。皆様こんにちは。すぐみモデラーのたまです。今回は長谷川製の 23R92CP イタリアを製作しますよ。このキットは2023年6月に再販され、同年7月現在でもまだ購入できそうですね。気になる方は概要欄にリンクを貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。可愛いカラーリングにイタリアの文字。このぶっ飛んだセンス、本物でございます。このチャンネルはイタリアの方にも見ていただいておりますが、まさか漢字でイタリアと書いているとは思わないでしょうね。ファッションブランドのイタリア系列だったらしいけど、現在は関係ないみたい。いまいちよくわからないので詳しい方教えてください。それでは制作スタートでございます。ボディカウルは3分割。タミヤのシーカーだと2分割なので新鮮。長谷川製のカーモデルは F3000 のレイトンハウスローラ以来。難易度高めのイメージだけどうまくいくといいね。ガンガンぶった切っていきますよ。こういうのは勢いが大切。3分割で合わせ面がぴったりだといいけど。デザインナイフは毎回刃を交換しますよ。カリカリ。溝がクリア塗装で埋まりそうなので、筋彫りしますよ。下手っぴなのですぐに脱線するので、ペンでわかりやすく線を描いておくよ。曲線用の筋彫りツールが欲しいけど、どれを買えばいいのかわからない上に、結構高額なんですよね。毛羽立っちゃうので安っておきますよ。予想通り数箇所で脱線しましたよ。まあ気にしないので補修もせずそのまま突き進みますよ。ここのラインは削り取れって説明書さんが言ってましたよ。WAV の瞬間接着剤。リアカウルのサイド部分を接着しますよ。一番使いやすい 0.3mm のハンドピース。複雑な機能がついてないシンプルなのが好み。
裏はフラットブラック。表はガヤのアルティメットホワイトを塗りましたよ。サフなしでもしっかり白になってくれました。このキットは塗り分け前提。マスキング作業があるので少し面倒。曲線があるけど比較的簡単。うまくカットできると幸せいっぱい。タクトを横切る箇所が最難関。リアカウルは直線だけなので楽ですよ。ここが狭い上にアンテナの土台があるので邪魔。ラインがずれないように注意しなきゃね。やっとした準備が完了。タミヤのピンクと迷ったけどやめておきましたよ。一体にで希釈。ボディカウルを乾燥させているうちに、細かいパーツの下準備。真夏の地獄のような外気温で強制乾燥。あっという間でございます。申し分ございません。もうこれで完成でもいいかも。シルバー塗っていきますよ。
マフラーの排気口もバッチリ。いよいよデカール。派手なカラーリングなのにデカールは少なめ。毎度おなじみデカールフィクサー。十数年前から減らないマークソフター。塗り分けの境界線にシルバーのラインデカール。長谷川のデカールが一番貼りやすい。デカールフィクサーがあれば微調整も簡単。ダクトのエッジにデカールを貼る苦行。こんなもんかな。出光は日本のガソリンメーカー。海外の方には馴染みがあるのかな。イタリアは現在、ガレージイタリアとして自動車ディーラーを営業しているみたい。デカールが溝をまたぐ箇所は、カットしてマークソフターで馴染ませるとかっこよいですよ。ここのゼッケンは何気に大変でした。マークソフターを流し込んで、しつこくコロコロ。説明書の指示多すぎてわけわからないよ。長いラインデカール。長谷川のデカールは丈夫なので安心。ナバンは日産の純正オプションメーカーなのかな。なぜか競馬ばかりで敵って調べるのが面倒になりました。和田隆夫選手と鈴木敏夫選手。和田隆夫選手は知りませんでしたが、雑誌等で見たことのある有名なマシンばかり乗られていた名選手。鈴木敏夫選手は玉が好きなマシンのトヨタ TS020 でルマンを走ったのが印象に残っていますよ。ダルースで F1 に参戦したきっかけを息で読んで面白かったですよ。デカールも減ってきました。NTN はベアリングメーカー。完成をご存知の方は教えてください。鬼ゴムは鬼怒川ゴム工業の略称らしいですよ。
ニスモといえばスカイラインをイメージしちゃいます。ナンバグランド花月。ではなく日本外資株式会社。こういう細かいスポンサーデカールってかっこよいですよね。いよいよイタリアデカールもラスト。一番目立つリアウィングに貼りますよ。玉はブリヂストンよりも東洋タイヤ派。93鈴鹿1000キロ第9レースと書いてありますよ。達筆すぎて最初読めませんでした。テールランプ部分。すっかり使い慣れたガイアの EX クリア。希釈にはガイアのプロユースシンナー。1対2で混ぜたけどもう少し薄めでもよかったかも。クリアを吹くときは 0.5 で容赦なく勝ち込みますよ。窓ガラスの枠用マスキングが付属してました。これは本当に助かります。玉は窓枠塗装が一番苦手でございます。粘着力が弱めなのでにじまないか心配でしたが、うまくいって一安心。クリアが完走しましたよ。ガイアの EX クリアはコードが出るので、研ぎ出し作業時にクリア層を貫く心配が少ないですよ。今回も紙安でシャカシャカしますよ。まずは4000番から。カサカサ。お次は6000番。8000番まで来たらあと少し。1万番で新車の輝きでございます。
ほら、こんなに素敵。今回はデカールまで貫くこともなく磨き終えましたよ。仕上げにセラミックコンパウンドで鏡面仕上げでございます。しつこいくらい振りますよ。優しく撫でてあげるだけで大丈夫。綺麗な布で拭き上げますよ。ファンタスティックでございます。エナメルのフラットブラックで窓枠塗装に挑戦。後で窓ガラスを貼り付けるので適当で OK。作る前から心配だったライト内部もエナメルで塗装。クリア後にマスキングを貼るのが嫌なのでございます。ライトを装着したらとんでもなく格好良い。この特徴的なダクト形状がいかつくて胸がゾクゾクします。一高工業株式会社。世界で初めて電動格納ドアミラーを開発したらしいよ。カナードが顔つきを変えますね。アンダーパネルの形状もレーシーでございます。フロントカウルだけでも飾っておけるほど秀逸な仕上がり。真っ白なシャシーを黒に塗るだけでも大変でしたよ。結構力ずくで押し込んでいきます。どんどん進めていきましょう。ギアボックスの配色は適当。このキットにはエンジンが入ってないのでびっくりしました。知らずにランナーごと捨ててしまったのかと思いましたよ。
シートベルトはデカールで再現。やっぱベルトはサベルトが一番ですね。足回りのパーツの相性も抜群。仮組一切なしでも綺麗にはまります。ターボ周辺はもう少し配色があるのですが、面倒だったので諦めました。小さなダクトですがしっかり再現されています。耐久マシンのこういうランプ好きなんですよね。アナログメーターがスパルタン。タッチボード取り付けて、リアカウルのダクトもようやく装着。こういう部品は模型映えします。ホイールのスポーク部分は本来ガンメタなのですが、シルバーに色負けしちゃうのでブロンズに変更してみました。エナメルで何度か重ね塗りしますよ。表面を削ったら走行後みたいになっちゃいました。ホイールの軸受けキャップに切り込みを入れますよ。こうすると軽い力でホイールを車体に装着できます。あらやだ素敵。無駄に再現度が過ぎるブレーキ周り。穴の拡張もなしで最高のハマり具合。このキット、タミヤ様を超えている気がします。みんな大好きなロールケージ。タマの愛車にも12点のロールケージが入ってございます。歪みもなく綺麗なウィンドウ。クリアを塗ってクリアランスが狭くなっているはずなのに、寸分の隙間もなくカチッと収まる素晴らしい設計。リアウィングの精度はどうかな。何も言うことがないほどに完璧。
鉢巻きもきれいに貼れました。ボディとシャシーの装着も抜群。かっこよすぎ。こんなに美しくチリがフプラ持ってあるんですね。リアカウルとウィングステイの4点止めなのに、ここも仮組みなしで寸分の狂いもなく装着。涙が出るほどに麗しゅうございます。アンテナは金属パーツが付属していますよ。左右非対称のサイドミラーを取り付けますよ。ご覧ください。気品があり、しとやかな女性のような品格。まさに淑女のごとき麗しいマシン。日産 R92CP イタリア。完成でございます。美しすぎて恐縮でございます。